どうも、もったいない代表の吉原です。本日の動画ではチェーンソーについてご説明したいと思います。基本木を切る、電動工具となります。電動工具の中でもかなり危険な、電動工具となっておりますので、使用上の注意をよくご理解していただき使用するようにお願いいたします。もったいないんでは、店内販売も行っております。チェーンソーが随時入荷しましたら、販売を行っていきたいと思います。また、不要になったチェーンソーなどあれば、もったいないの方で高価買取をさせていただきます。ぜひよろしくお願いいたします。